嵐の砂漠。よいしょ頭隠して尻隠さずかわいい。これただただコーギーのプリケツが可愛いっていうだけの話？やばい、飛ばされたくない。もちろんだけど、大岩の後ろは安全だよね。こっち大丈夫だよね。ダメでしたー、ごめんなさい。コロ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 。ちょっとごめんちゃい、ごめんちゃい、ごめんちゃい、ごめん。めっちゃ転がめっちゃ転がっちゃった。